こんにちは、速稼塾の久保です。今回の神童花屋龍馬シリーズは主観的客観論と客観的主観論というね、お話ですけども、主観的主観論とかね、客観的客観論というのはまあこういうふうに、語られることは結構多いんですよ。こういうふうなね、言葉を使うと分かりにくいですよね。すごく柔らかくお話しましょうか。例えばですね、この前東京都知事選だったじゃないですか。で、東京都知事選が終わって、今東京都の暮らしどうですかね。十分満足して不自由なく暮らしてますかね。多分事業者さんとか店舗の経営者さんとかね、ものすごく苦しんでおられると思うんですよ、うん、しかしこういうところに主観を置けば客観的な事実を忘れるんですよね。客観的に見ると東京都民の、認めたくはないんですけども、大部分の方はこれでよしと思ってるというね、恐ろしい客観論が成り立つんですよ。まず一つは小池都知事に360万票という圧倒的な票が集まりました。人口の20数パーセントの方が小池都知事を支持して、そしてもっと少ない割合で他の候補者さんに票を投じてました。で、恐ろしいことにですね、この選挙、自分たちの暮らしを決める選挙に興味がないっていう方、投票に行ってないっていう方が最も多いんですよ。ということは、自分の人生どうなってもいいよと思ってる人が客観的な事実なんですよ。で、一番この人にかけてみようと思う人が小池都知事だってるっていうのも客観的事実なんですよ。他の候補さんにはあんまり期待してないよっていうのが客観的事実なんですよ。でも現在ニュースで取り上げられたり、きっと多くの人の意識に上るのはお亡くなりになった方とかね、生活困窮に陥った方とか、もう家族を抱えてローンを抱えてニッチもサッチもいかない方なんですよ。なんとこれね、少数派だっていうことなんですよね、で私も、こうやって放送してると、生活に苦しいとかね、行き詰まってるとか、年が越せないっていう意見が圧倒的に寄せられます。いや、自分は生活全然困ってないんで大丈夫ですよみたいなね、そんな人はまあいないですよ。そうなってくると、私の主観っていうのは困った人だらけというふうに映るんですよ。で、客観的思考に移ってみると、多くの方はこれでよしと思ってるというね、恐ろしい現実があるんですよね。これをちょっとね、立場を変えてみましょう。例えば麻生財務大臣とか、まあ前回のね、安倍総理とか、こういう人たちから見ると、主観も客観も世の中は平平凡凡で何事も問題ないよねと。今年いろいろ問題があったみたいだけども、なんか感染症流行ったみたいだけども、まあまあやっていけてんじゃないのと。一部の方はね、ちょっとこう生活困ってるけども、そんなのはいつの時代もあったんだよと。高度経済成長の時代にも失業率はね、ちゃんとあったし、バブルの時代でも自殺する人はいたんだよみたいなね、こんな主観的主観論が成り立つんですよ。おそらくもう上級国民さんから見るとね、自分たちの周りはみんなお金持ち、いや不景気だよねって言ってもガッポガッポお金入っちゃって、それこそ使い切んないから口座にいっぱい溜まっちゃうみたいなね、みんな金持ちだよねって日本人はみたいな、こんなね、主観論と客観論ができるんですよ。恐ろしいですよね。だからどの位置から物事を見るかによって見えるものが変わり、考えることが決まるんで、相入れないんですよね。お金持ちとか成功者とか上級国民っていう人が庶民の暮らしが分かってない、分かんないんですよ。多分一生分かんないですね。分かろうともしないし、寄り添おうとも思ってないんですよ。で、私たち一般庶民っていうのは上級国民の方がね、見ている景色はずっと分かんないです、だから対立があるんですよ。ただ中にはね、一般国民から上級国民に上り詰める人もいて、その人は自分の力で這い上がってきたから、みんなできるんじゃないのっていう主観ができるんですよ。で、それがね、菅総理の思考かもしれないですね。もしかしたら菅総理は本当にね、一般家庭から何のなんかあれですよね、つてもなく、看板もなくやってきたわけですよ。それこそ秋田を離れ、横浜、東京、こんな形で這い上がってきたんですよね。だから菅総理から見ると、いや自分も平民から上がってきたんで、みんなできるんじゃないのと、努力次第、自己責任だよと、自助だよっていう話になっちゃうんですよね、だから何が言いたいかっていうと、自分がやってきたことを軸に語ると、それが客観的思考になるんですよね、だから自己否定ってものが必要なんじゃないかなと私は常々思うんですよ。
で、私はインターネットで身を立てたものとしてちょっとこうね言わせてもらいたいんですけども、これは本当にね奇跡だと思いますよ。いつも私は主観的に語らずに客観的思考に変えることにしてるんですけども、パソコン1台でね大金稼いで毎日自由に暮らす、しかも40から始めてすぐにこうなっちゃったと。今48歳ですけども、家のローンもないとかね、毎日やることもない、だから YouTube ばっかり撮っていける。これは私が主観的な客観論になってしまうとどういうことかっていうと、自分の経験が全部に当てはまると思っちゃうわけなんですよ。全然違いますよね、これは。まあ、あくまでも本当に主観的な主観論なんですよ。自分がやったからこうなった、たまたまこうなった、だから客観的に客観的思考を考えると、もう本当一部のごく一部の方がそうなっただけであって、それを普遍的に語るべきではないかなと思いますよね。まあ、ですので結論ね、一人一人のケースに合わせたスタディがいるってことになります。まあ、ですので100人がいたら100通りの特別扱いをしなければ、その方の人生をね、向き合うこともできないですし、どちらかへ向かせることもできないのかなっていうふうに考えるわけなんですよね。まだ他にもテーマありますよ、これ長くなりますけど、40歳から20代の女の子と出会って付き合って結婚するみたいなねストーリーを私はやりました。それまでの20代や30代のお付き合いとか結婚観ってのは何だったんだろうかっていうぐらいですよね。なぜか40過ぎて金もないのに、まだこれからねインターネットでビジネス始めようかっていう時にこれが決まってるわけなんですよ。だったら何なんでしょうね、40代で自分がそれまでずっと思ってなかった恋愛や結婚にいきなり火がついてそれが達成できるってこととか、金もないのについてくる子がいたとかね、なんか不思議ですよね。世の中にある公式ってのが自分には当てはまらないってことが結構あるんですよね。ただ結構あるんだけども、客観論でいくと世の中にもうルフされている公式のほとんどがほとんどの人に当てはまるというね、こういう客観論もあるということなんですよ。まあそんなことで難しいなと思いながらね、難しいんですけども難しいなですよね、どうなってるんでしょうねこれはね。まあ私はね、あまり自分の実例とかね、まあ成功例と言ったら言い過ぎですけども、自分のうまくいった例を誰にでも当てはまるっていうふうに考えるんじゃなくて、きっとこれは誰にも当てはまらない、たまたまなんだろうなと思うわけなんです。だからたまたまじゃない方法を皆さんにお伝えするために客観論に行くわけなんですけども、その客観論の最たるものビジネスは積み重ねていくってことですよね。積み重ねていって、そして積み重ねていってこういう形ですよ。この前こういう例えをねどっかでやったんですけども、積み重ねるっていうのはいわゆるこの薄いね紙を引いてですね、この上に足を乗せて立つことなんですよ。でこの紙をずっと積み重ねていって、その上に足を乗せて立っていくと、いつかね天井に届くようになるんですよ。そういうことですね。だからコツコツやって、これをね10枚重ねたのに天井に届かないよ、100枚なのに届かないよって言ってるのが自己評価の高い人なんですよ。行動してないのに行動したと、これしかやってないのにこうやったっていうふうにね言う人なんですよね。逆なんですよ、うまくいく人ってこれだけやったのにこれしかやってないって思うんですよ。この主観的客観論、客観的主観論の使い方かなと思います。これまた別の時間を取ってねやっていきましょう。それでは一旦以上です。あ、すいません追加です。これを言うの忘れてました。花屋龍馬さんの動画を見て、でこうした方がいいんじゃないのとかね、ああした方がいいんじゃないのっていう方いるじゃないですか。実は声を上げる人って少数派なんで、少数派なんですよ。花屋龍馬さんが眠れずに悩んでいたのが、それこそ考えなくてもいいぐらい少数派なんですよ。でそれでいいんじゃないのって人はただ見るだけで何も言ってきません。だって、特に文句がないわけですからね。だからそう考えると、声を上げてきた人がね、視聴者数が100人で声を上げた人が30人いたとしても少数派なんですよ。先ほどの小池知事の東京都知事選にちょっとね噛み合うわけですよね。このままでいいよと思ったら政治に興味がなくなり投票しなくなるんですよ。これ麻生財務大臣も言ってましたよね。これはやべえ問題だと思ったら選挙に一生懸命行くんですよ。そして現在の体制と違う人に投票しますよね。変化を求めるわけですから。ということで東京都知事選なんですけども、このままでいいや、特に不自由してないからって方が大半いて選挙に行ってないと。行った人の中の大多数がこのままでいいからっていうので小池都知事をねさらに支持したという、
変化を求める山本太郎さん、その他宇都宮候補とかは、まあ、全くこうね興味がないというか、そっちに行かない方がいいというふうに判断したんでしょうね、きっとね。花屋龍馬さんもいろんなコメント入ると思いますけども、コメントを入れてくれる人っていうのは貴重なんだけども少数派なんですよね。ただ最後にこれも言わせてもらいます。民主主義というのは少数派が多数派に変わっていく、その過程のことを言うんだってことなんですよ。まあ、ですので花屋龍馬さんが小さな声に耳を傾けてそっちの方に進もうと思った時っていうのは民主主義を実現してるってことになります。では民主主義についてね、花屋龍馬さんに考えていることを今度話してみようかなと思いますね。お聞かせいただきたいと思います。よろしくお願いします。